るかよ。ジャンプジャンプジャンプ、アンドルが怖かった。皆さんこんにちは、手口部です。今ご覧いただいている我が家のこの荒れ果てた庭がなんとどりゃこんなに綺麗になりました。はい、ここは材料が足りなくてまだできていないんですが、一応現在こんな感じでお庭を改造中でございます。ということで今日は、とっても簡単に作業風景をお見せしたいと思います。それではどうぞ。あかん。はい、ということでビフォーはこんな感じだったんですが、今回の作業で、こんなに綺麗になりました。ちょっと同じ角度じゃなくて見づらくて申し訳ないんですが、ひとまず夫が休みだった3日間を利用して、ここまで進めることができました。このまだシートしかないエリアにはまた今度同じベージュの砂利を敷こうと思っているんですが、ここにはとりあえず前に種から育てていたヤグルマキクやシュッコンサルビア、シャスタデイジー、ガウラなど毎年勝手に生えてきてくれる系のお花を少しずつ植えてみました。で、こっちのウッドデッキのすぐ前は義母が育てていらっしゃったボタンとかアベリア、あとまだなんだかわからないものを、厳選して残しました。今回の庭改造はヘビとか虫対策が一番大きな問題で、その隠れ家を減らすっていう意味で綺麗にしたんですが、やっぱりある程度は季節を感じられる庭がいいなと思ったので、植物は厳選して残しました。作業前はちょっと庭に出るだけでも完全防備して出ていて、気軽に庭を楽しめなかったんですが、この玄関前がすっきりしただけでも部屋着のままちょっと外に出れるようになったので、とっても快適です。で、今回は玄関前のエリアだけ作業をしたんですが、今映像にあるように畑の方も夫がとりあえず防草シートを敷けるだけ敷いてくれました。でもこっちがちょっとまだどうするか悩み中でして、
全部同じようにチャリにしちゃいたいんですけど、多分相当な量が必要になると思うんです。でしかも入り口から遠いところなので、またひたすら運んで敷いてって往復する作業がかなりの重労働になると思うので、どうするかまだ決められていなくてシートのまま過ごしています。なのでこういうココヤシのマットを敷いてみるかなども検討しているんですけど、もしこうしたらいいんじゃないっていう皆様のご意見がありましたら、ぜひアドバイスをくださると嬉しいです。はい、ということで私たちの庭改造パート1でした以前視聴者さんにも教えていただいて、畑にマリーゴールドを一緒に植えるといいっていうことだったので、マリーゴールドを種から育てて植えてみたんですけど、でかすぎて多分畑に一緒に植えるマリーゴールドはフレンチマリーゴールドっていう背が低いやつを多分選ぶべきだと思うんですけど、私が買ったのはこのすごく大きくなるタイプのアフリカンマリーゴールドだったみたいでそこにおいっこ中があるんですけど、栄養を全部マリーゴールドに吸い取られてるんじゃないかなっていうぐらいおいっこ中が成長 しませんでした多分私たちが今年畑に苗を植えるのが早すぎて寒さにさらされてしまって、おそらくそのせいでこんな感じで成長しない野菜がちょこちょこあります。なので来年はもうちょっと遅い時期に5月中旬以降に植えないといけないかなと思っています。いただきます。고맙습니다. 내 건데. 이제 자연스럽게 따서 주는. 괜찮아, 앵겨. 고맙습니다. 전부 들어가요. 전부. 안 들어갈 것 같다. 힘들다. 먼저 먹어버려서. 아, 무자. 이제 오빠 현장 바뀌니까 현지 공부가 살 수 있게 됐노? 아, 그죠. 오는 길에 있고 이러니까 원래도 살 수 있었는데 이제 오늘 병원도 가고 이러니까 가깝지. 그렇구나. 왼손을 해야 돼요. 잠깐만. 몰라 이런 게 다? 이따다키마스. 야, 난 치킨이 왜 이리 맛있지? 우와, 너무 맛있다. 어떡하냐, 했는데 열심히 랭고배도 했는데. 진짜 했는겨? 걔가 어렵다니까? 오늘은 가벼운 운동 말고 처음으로 적절한 운동 이렇게 나왔어. 27kcal 소비했어. 27kg 칼로리 소비했어? 그럼 그걸로 끝이다. 더 이상 먹으면 안 돼. 이것도 내가 보다 27kg 칼로리 넘는다. 아니요? 안 넘을 것 같다. 맛있네. 와! 조심. 와! 맞다. 이거만 끝나고 반대쪽에 들어가 버렸으니까. 그건 내 바지지. 아까 내가 바지 찾으려고 아무리 찾아봐도 없더라고. 빨았나 이렇게 생각을 했는데 아니었네. 그건 꺼져줘요. 내 바지를 입지 마세요. 바지를 그렇게 많이 사줬는데. 에? 맛있나? 장갑 안에 땀이 나서 누르누르해. 치킨을 먹기 위해서는 참으세요. 좀 씻겨야 되겠다.
야다 배도배도 장가 다른 거로 바꿀래. 진짜 병하다. 그냥 껴. 날 손이 건조하면 안 되잖아요. 지금 장갑을 여기 버린 거야? 꺼냈다 왜? 누룽지 감자탕 먹을래? 누룽지 감자라면? 난 배불러. 그러고 먹을 거 알고 있어요. 아니 오빠 만들면 조금 먹을 수도 있어. 응. 뭐 단거 안 떨어져서 그대로 놔뒀어. 뭐가 안 떨어졌어? 단거. 아, 나는 중요한. 응. 뭐 요즘에 했거든. 응, 근데 안 되지. 네. 근데 내가 그 냄비 탄다라고 했었지. 네가 안 놔줘서 그런 거 아이가. 어? 타는 냄새 난다라고 했는데 괜찮다고 난리 쳐가지고. 냄비 새로 사세요. 자기 용돈에서 마이너스 하자. 해봐요. 언니, 그거는 그거는 왜? 아니, 내- 그거는- 괜찮은 냄비가 악한 애 때문에 다 탔는데 남 때문 아니에요. 그렇게 남 탓하지 말해. 그건 남 탓이 아니고 너무 그거 심각한- 50%네. 50%? 내 잘못이 5%도 없다. 오빠 봐. 오빠 보고 죽었다. 내 마음이 더블. 내 마음이 더블. 잘 먹었습니다. 아, 치즈볼 아직 있었다. 아 그거 한번 해볼 걸. 아. 맞아, 그거 해볼 걸. 아 뭐냐면은 저번 TV에 나왔는데 이거 치킨 먹고 이 뼈를 넣고 끓이면 라면 넣을 때 하나 먹고 넣으면은 그렇게 맛있어진대. 침 이빨 묻어 있는 거야. 어? 침 이빨 묻어 있잖아. 그럴 때는 좀 깨끗하게 손으로 이렇게 떼서 먹고 뼈 하나 놔두고 그걸 넣는 거지. 씨, 먹던 거를 툭 짜고. 그러니까 생각부터가 아니 여기 있는 거를 넣는다고 했잖아 오빠가. 아는 요거 언제 내가 오빠 그러게 말했어. 네가 맞다 하면 다 맞다. 탕 타버린 것도 오빠가 먹다 보면 조금씩 떨어지겠지. 그치? 온장 갖고 다니면 좋겠어. 네. 네. 나도 좀 먹자. 아, 시끄러워 지금 못하게 됐는데. 집중. 집중! 하! 와이. 와이 와이 이거 비 이거 비! 와이 비. 아또 비스면 어떡하고 좀 이따 써야 되는데. 저건 잘못 눌렀어. 와 어떡해 미안해. 가만히. 와.はい、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。今これを撮っているのが動画が上がる前日土曜日の昼間なんですけど、今すっごいテンションが高くてですねなぜかというと明日投稿する予定の動画の編集がさっき終わったんですよいつも深夜まで編集するくせに何事っていう感じなんですけどそれでなんでこんなに早く終わったんだろうってよくよく見てみたらですね、尺が14分と大変短くてですね
それで早く終わったんだと気がつきました。なので尺を伸ばすための雑談コーナーを設けた次第でございます。いつも動画に出るときは部屋着ですが、今この一番お気に入りのライフワークのお出かけ着に着替えてきました。この先特に深いあれはない時間なので、お時間のある方はお付き合いください。先日チャンネル登録者数がなんと5000人を超えまして、本当にチャンネル登録をしてくださった皆さん、いつも楽しく見てくださる皆さん、本当にありがとうございます。皆様の温かい応援のおかげでこうやって続けられております。温かい応援というよりかは、どちらかというと正直動画はまだかとお尻をビシバシ叩かれているような感覚の方が強い気もします。叩いてくださりありがとうございます。それで以前質問コーナーをしてほしいですっていうリクエストをいただいたんですが、ありがとうございます。質問コーナーは次の目標1万人を達成した時に僭越ながらやらせていただきたいなと思っております。ただその前に現時点で、いくつか質問をいただいていたので、せっかくなのでここでお答えしようかなと思います。1つ目、結婚式はしましたか？韓国でしたのか日本でしたのかという内容のご質問だったんですが、私たちは結婚式は一切していないです。もともと私も夫も式を挙げたいと思っていなかったですね。私は本当にああいう自分が注目を浴びるのが本当に嫌いなんですよ。で特に韓国の結婚式となるともう人数の規模が日本と桁違いじゃないですか。だからちょっと正直絶対嫌だと思って、なので式はしないで、その分旅行で使おうねと言ってチェジュ島に行きました。次2つ目、もともとデザインの勉強をされていたんですかといただきました。以前の漫画描いてる動画で少しお話ししたようなしてないような気がするんですが、この猫だけかろうじて描けるぐらいで、もともと勉強していたり絵を描いていたりしたわけでは全くありません。ちなみに大学時代は法学部でした。なぜなら法学部という響きがかっこよかったからです。次、LINE またはカカオトークのスタンプを作ってほしいというお声をたくさんいただいております。本当に嬉しいです。ありがとうございます。本当にそのうち作りたいと思っているので、気長に待ってくださると嬉しいです。試作です。試作の下書きです。はい。で、あとこれもリクエストで、ライブ配信をしてほしいという声をいただきました。ありがとうございます。なんですが、ライブ配信はちょっと自分がすごい失言をしそうな気がしてちょっとビビっております。ライブ配信ではないですけど、いつかコンテンツとしてその夫と一緒に韓国語で喋るラジオみたいな、なんかその事前にこういう話題について話してっていただいたものについて話すみたいなのができたらいいなってちょっと思っているので、もしそんなものが上がったらまた見てくださると嬉しいです。それではそろそろ20分ぐらいの動画になったと思うので、本日はこれで失礼いたします。それではまたね。